皆さんこんにちは、かっちゃんです。えにゃきということで、今日はお手軽で買いやすいえのきを使って、少ないお肉でもえのきでかさ増しボリューム満点えのきミートボールを作っていきたいと思います。それでは早速作っていきましょう。ケチャップ大さじ2、水大さじ3、醤油小さじ2、砂糖小さじ1を合わせておきます。えのき1房 200g の茶色い部分を切り落とし、 5mm から 1cm 幅に切ります。えのきを切ったら、ボウルにパン粉大さじ3、酒大さじ2を入れ、全体を混ぜ、パン粉に酒を吸わせふやかします。ふやかしたら、牛豚合いびき肉 150g、 塩コショウ少々、おろしにんにく生姜各小さじ1を入れ、粘りが出てくるまで練り合わせます。練り合わせたら、切っておいたえのきをボウルに入れます。軸の塊になっている部分は手でほぐして入れてください。えのきを入れたら全体を混ぜ合わせます。最初こんな感じで、かなりえのきのかさがあるんですけど、よく揉んでいるとえのきのかさが減って、えのきとお肉がしっかりまとまってくるので、手で揉みながらよく混ぜていきます。はい、ではよく混ぜて、えのきのかさも減って全体まとまってきたら、材料を手に取り転がして、一口大のボール状に形を整えます。最初手に取ったら、ハンバーグをね、作るような感じで手で中で叩きつけて転がすと、丸く綺麗に形が整います。ボール状に形を整えたら、表面に薄力粉をまぶします。薄力粉をまぶしたら、フライパンに油をひいて中火で熱します。ではフライパンと油が温まったら、薄力粉をまぶしたミートボールをフライパンに並べます。はい、ではフライパンに並べたら、途中で転がしながら全体が色づくまで加熱していきます。はい、では5分から6分ほど焼いて、全体にこんがり焼き目がついたら、フライパンの余分の油と汚れを拭き取ります。はい、では油と汚れを拭き取ったら、合わせておいた調味料をよーく混ぜてフライパンに流し入れます。ではフライパンに流し入れたら、中火から強中火にかけて、煮汁の水分を飛ばしながらミートボールに絡めていきます。はい、では水分が飛んで、調味料にとろっととろみが出てきて、ミートボールに絡んだら完成なので、あとはお皿に盛り付けましょう。ではお皿に盛り付けたら、あとは彩りにお好みで乾燥パセリ散らしてみてください。 OK。はい、ではこんな感じで、えのきでかさ増しボリューム満点えのきミートボールの完成です。はい、じゃあ今こんな感じにできました。はい、では今回はお手軽なえのきをたっぷりつなぎに入れて、安価にボリューム満点に美味しく作れるえのきミートボールを作ってみました。それでは本日は和歌山土産でもらったみかん梅酒で乾杯。乾杯。くー
うめえ。じゃあ早速いただきましょう。今回はお手軽で買いやすいえのきをつなぎに使って安価にボリューム満点に作れるミートボールを作ってみました。こちらもしっかりこのねソース絡んでるのでこのままいただきます。じゃあいただきます。ん？ミーティー、めっちゃ美味しい。うん、えのきを細かめに刻んでたっぷり入れることで、なんと今回お肉よりもえのきの方が量が多いくらいかなりたくさん入れているんですけど、えのきでかさが増し安価にボリューム満点に美味しく作れます。最初お肉を練ったらえのきにかなりかさがあるのでまとまるか不安になってくるかなと思うんですけど、よくこねているとえのきがしんなりして材料まとまってくるので、ちょっとね最初不安になるかもしれないんですけど、えのきを入れたらよくこねて材料をまとめて作ってみてください。えのきをたっぷり入れているのでこれもうまくつなぎになってミートボールなんですけど硬くならずにとても食べやすいです。冷めてもね柔らかい状態で食べられるくらいうまくこのえのきで全体に柔らかさがあって、冷めても美味しく食べられるのでお弁当のおかずにもおすすめのレシピになってます。で形を整えたら周りに薄力粉をまぶすことでお肉やえのきの旨味が外に逃げず、最後に絡めた調味料がミートボールによく絡んで美味しく仕上がります。で味付けの調味料もケチャップを使って自宅にあるようなもので手軽に作れて、少しお醤油を入れてミートボールって言ったらこうような感じがするんですけど、ちょっと和の要素を入れることによって口当たりが良く食べやすく美味しく仕上がります。ラップライス、このチャンネルは米出てくるチャンネルです。とこのソースをバウンドさせつついただきます。合うわ、うん、味もしっかりめにありますし、味付けの調味料にこう少し醤油を入れてるのもあってご飯ともよく合います。で牛豚合いびき肉を使っているので馬がこの牛の風味も残りつつ、えのきが入ることによってくどくないので脂っこすぎず食べやすくあっさりと美味しく食べられるミートボールになってます。うん、はい、ということで今日はお手軽なえのきで節約簡単ボリューム満点えのきミートボールを作ってみた動画でした。少ないお肉でもしっかりとえのきでボリュームがありご飯とも相性抜群の美味しいレシピです。ほんと冷めてもね柔らかいくらいしっとり柔らかですし、普段のおかずにもお弁当にもおすすめのレシピですので、気になる人ぜひ作ってみてはいかがでしょうか。じゃあご視聴ありがとうございました。この動画が美味しそうだなと思った方はグッドボタン、レシピ動画も更新してますのでチャンネル登録もよろしくお願いします。シャバダバイ、えのみー。食べやすくて何個でもいける。